今回は東京大宮間の新幹線が遅すぎる件について考えます。一つ目は騒音問題です。上野駅は地下になってますが、その他の区間は高架になっています。なので沿線住民から建設時反対する声もありました。防音壁などを設置した結果、並走している埼京線の方がうるさいという意見もあるそうです。もう一つの理由は、カーブが多く線形が悪いので速度が出せないからです。しかし、将来的に北海道新幹線が札幌まで延伸する予定です。それに伴い、東京大宮間の最高速度が引き上げる計画があります。皆さんは新幹線が遅すぎる件についてどう思いますか？コメントお待ちしてます。チャンネル登録がお済みでない方はぜひお願いします。ご視聴ありがとうございました。